フルミントは都会丘陵ワイン生産地域で栽培され、最もよく知られる白のハンガリーワイン用ブドウ品種で単一品種制ドライワインの生産に使われ、都会のデザートワインの主要なブドウとして知られている。ハンガリーの小さなワイン生産地域であるショムロイでもまた栽培されている。フルミントはスロバキアのワイン生産地域の都会でも同じような役割を担っている。 オーストリアでも栽培されており、モスラーと呼ばれている。スロベニアでは、より小規模な栽培が見られ、シポンとして知られている。クロアチアでもまた栽培が行われており、モスラバッツとして知られている。このほかルーマニアや、旧ソ連の構成共和国でも栽培が見られる。フルミントは、万世品種である。辛口のドライワインの生産に供するため、収穫は、 通常9月から始められるが、寄付ワイン用の特別な収穫は10月後半かそれ以降から開始され、しばしば灰色カビ病に感染する。フルミントという名称はそのワイン製品の液色が小麦の金色に例えられることから、フランス語の小麦を表す単語フロモンから取られている可能性が高い。13世紀のベーラ4世の知性の間に、 ハンガリーに持ち込まれた可能性があるが、アンペログラファーラはこの地域に固有の品種であると信じている。フルミントは遅くとも16世紀後半にはハンガリー北東部の都会地域で栽培されており、その裏付けとして1571年5月15日の日付で都会の HATSZ リットルブ動園で栽培されたことが書かれた文書が存在する。1611年。 都会の約2 0トル北に位置するエルドベニアの町に近いツェンプリン山地のギャピュー渓谷でも栽培されていたことが記されている。他の多くのワイン用ブドウが伝統的な都会のデザートワインの生産に使用されてきたが、フルミントワインの使用は1796年にハンガリーの政治家ヤノス・ドゥレクセニーがフルミントを本物の都会やスのブドウと述べ、 少なくとも18世紀中に確立された。グーエブラン21世紀初頭 DNA 分析がフルミントとハンガリーのブドウグーエブランの間に親と子孫の関係が存在することを確認した。グーエブランは中世初期から文書に記載されており、リースリング、シャルドネ、エルプリング、ガメなどのいくつかのブドウ品種の親として確定されているが、アンペルグラファーは 他の証明方法によることなく、フルミントが、グーエブランの子孫であると考えている。DNA 分析はまた、ハンガリーのワイン用ブドウのハールシュレベリュートスイスの、ワイン用ブドウのプランツシェアとの間には、親子関係が存在するが、フルミントとグーエブランの第二の親ではないことを、支持しているが、アンペルグラファーラは、フルミントが両ブドウ品種の親の一つである、可能性が高いと考えている。 ピノノワール、サンジョベーゼ、その他多くのブドウ品種と同様に、フルミントはピロスフルミントと呼ばれるピンク色の皮の色調変異を含む数々のクローン品種を世に送り出している。ほぼすべてのクローンが都会生産地域内でほぼ独占的に発見されているため、アンペルグラファーらはフルミントがハンガリーのこの地域に由来する可能性が高いと考えている。 フルミントはベーラ4世の治世中にハンガリーに持ち込まれたかもしれないフルミントの起源に関する他の説として中世にオーストリア・ハンガリー帝国の領域に持ち込まれた説がある。マスター・オブ・ワインでもあるジャンシス・ロビンソンが記したベーラ4世王によるとフルミントはベーラ4世の治世中の13世紀にハンガリーに持ち込まれた可能性がある。 モンゴル帝国によるハンガリー侵略がもたらした破壊の後、ベラは荒廃したブドウ畑を急速に復興させる必要があると考えた。王はブドウ栽培とワイン製造に精通した人々の大量移民を奨励するいくつかの政策を制定した。ベラの呼びかけに耳を傾けた移民の多くが新しいブドウ品種をもたらし、その一つがフルミントであった。もう一つの説は、 ハンガリーのイシュトバーン2世紀の治世中には、イタリアの宣教師によって早くも導入されていたとする説である。この説は、フランスのアンペルグラファーのピエール・ガレが指摘しているように、フルミントがアッピア街道沿いに位置するラツヨの都市、フォルミアに由来し、フォルミアのラテン語名であるフォーマイアナムが生まったものであると考えることができる。後のイタリアからの電波は、 1754年から1763年の間に勃発した7年戦争で戦ったフリウリ・ベネツヤ・ジュリアのコ・リョ・ゴリツヤの地域から来た一、兵士によると認められている。この兵士は彼の小麦色の焼けた肌と赤い金髪の髭という外見のために小麦を意味するイタリア語のフロメントに由来して、ホーメントとあだなされ、女帝と称されたマリア・テレジアによって、 方面とん白尺の称号が与えられた。この伝説によれば、白爵は感謝の気持ちとして、彼の故郷の武道を女帝に送り、それらが都会に栽培されたと言われている。しかしながら、アンペルグラファーらは、しばしば、これらのイタリア起源説を退りけている。なぜなら、フルミントが7年戦争の前にはすでに、ハンガリーで栽培されていたことを示す文書の存在に、加えて、 DNA の証明がフルミントとイタリアのブドウ品種とをつなげていないからであり、フルミントがイタリア起源であるとは見られていない。フルミントの起源に関する他の説はサボワのワイン用ブドウであるアルテスと似通っている点に注目し、フルミントがビザンチウムに由来している可能性があると推測しており、伝説によればアルテスは1367年に サボは白爵アメデオ6世によって、サボや十字軍の遠征の際に持ち帰られたと言われている。また、セルビアのスレム地方も、フルミントの潜在的な発祥の地の一つとして挙げられている。フルミントのブドウのふさとはより、フルミントは熟成の遅い万世ブドウ品種ということもあり、成長期の早い時期に芽が出て、春の霜の影響を受けやすい傾向がある。 果実のバラバラとした房と厚い皮はフルメントを寄付化されたデザートワインの製造に理想的なものであるが栽培する上でのハザードであるうどんこ病に感染する危険性がある。フルミントは灌漑資源が限られた地域でもブどウを栽培することを可能にするような間伐条件に対する高い耐性を有している。 ハンガリーでは、いくつかのクローンで高度な遺伝的多様性が示されており、ブドウの色の突然変異は、都会地域で広く伝播している。フェア、ホリアゴス及びマダルカスのクローンを含むこれらの、クローンのいくつかは、第二次世界大戦前によく知られ、生産されていた。ワイン生産に使用される、フルミントの他の一般的なクローンには、果実の締まりがないラザフュート及びバルトゾのクローンや、 ピンクの火火の変異体であるピノフルミントなどがある。アンペルグラファーらは、ハンガリーの都会地方でのみ、独占的に見られる、フルミントの非常に多くのクローンの増加は、このブドウが他の地域から導入されたのではなく、この地域に由来する可能性が高いという強い指標であると指摘している。ハンガリーのワイン用ブドウ品種のゼータは、フルミントとブビエの交配種で、フルミントと同様に、 都会の製品によく用いられるザグレブ大学で行われた DNA 型鑑定ではフルミントがグーエブランと親子関係を持つ可能性が高いと示されているその他の同様の研究でグーエブランが他の多くの品種の親であることが示されておりフルミントと片親が異なる兄弟関係にあるブドウは80品種にも上るフルミントはまたクロアチアの白品種 モスラーバッツと同じブドウであることが確認されている。現在のところ、フルミントの自然交配の相手が、都会ワインのブドウであるハールシュレベリューもしくは、スイスワインのブドウであるプランツシェアのただ二つであると知られている、あるいは疑われている。1937年、フルミントは、クロアチアのワイン用ブドウであるマルバジアイストリアーナと、交わり、ベガを作り出した。また、 フルミントは、イタリアのワイン用ブドウであるブッサネロ、ファビアーノ、ハンガリーのブドウ、オレムス、ゼータ、とブビエの製造にも使用されている。フルミントは、他のいくつかのヨーロッパのブドウ品種と、広範な別名を共有している。例えば、かつて、都会フリグラーノの別名として知られていた、ソービニオンベールは、おそらく、都会のワイン生産に使用されたことはない。物事を、 さらに混乱させているのは、フルミントは、装備ニオンといくつかの別名を共有するだけでなく、装備ニオンベール自体は、フルミントの緑川種の別名でもある。これは、いくつかの白ブドウの系統感の物理的な類似点と、相まって異なるワイン、特に東ヨーロッパの開発途上国でのワインの、識別を混乱にしている。フルミントは、サボアのワイン用ブドウのアルテスと形態学的に、 類似しており、歴史的に、フランスのワイン用ブドウ品種と混同されている。ハンガリーでは、フルミントは、ケークニエルーと混同されることがあるが、クロアチアのコルチュラ島では、ポシップと混同されている。ルーマニアのワイン用ブドウのグラサデコなりと、ボスニアのワインブドウジラフカもまた、フルミントといくつかの別名を共有しており、それゆえに、しばしば混同されている。 村レベルのフルミント製品2006年、ハンガリーのフルミント栽培は4006ヘクタールあり、そのうち97%以上が、都会給料生産地域にある。残りの栽培は、ハンガリー西部の都会のショムロウイ地区で、しばしば、ハールシュレベリューとシャルガムシュコタイとブレンドされ、都会の寄付デザートワインを生産している。ボルショドアバウイ全プレーン県のマード、ターリャ、ラートカ、 トルチバの村落周辺では良質なドライワイン生産の長い歴史がある。2000年にユラグヤの単一農園栽培の選択がエストボンセプシーによって導入された時、フルミントのドライワインは世界のワイン愛好家や専門家の注目を集めた。このワインは以前のブルゴーニュやモーゼルのような歴史ある生産地域の最高級のワインでしか味わえなかったような豊富なミネラル、 複雑さ、骨格を表現した。熟成に関する可能性も有望であった。2003年には、マード村の多くの生産者が単一農園、栽培されたフルミントのドライワインを生産し、大きな成功を収めた。約1200ヘクタールのマード村は高品質な、コミューンレベルのフルミントのドライワインを相当量、生産する機会を得ることができ、 この地域のユニークな火山性地形を表現することができた。フルミントが最も広く栽培されている都会丘陵生産地域のブドウ農園ハンガリー以外では生産者らが独自の都会ワインを作ろうとしているクリミア周辺で栽培されている。同様の理由から南アフリカのスワートランド地域で小規模な植え付けが行われている。オーストリアでは最も一般的に ブルゲンラント州と下やーマルク州に見られる。ブルゲンラント州でフルミントは歴史的に甘いデザートワインであるアバランシュの生産に関連していた。ブルゲンラント州では徐々にこのドウの恩恵を受けなくなったが21世紀にはいくつかのアバランシュのワインメーカーでフルミントの潜在能力が見直されている。2010年にはオーストリアで栽培されているフルミントの旧ヘクタールが ほとんど、ルスト周辺にあった。ハンガリー国境を越えて、スロバキアのフルミントは、トレビショフ軍のいくつかの町、バラ、チェーホフ、チェルノホーフ、マラトルニャ、スロベンスケノベーメスト、ベルカトルニャ及び、ビニチュキを含む都会地域の甘口ワインの生産に、最も一般的に使用されている。スロベニアでは、2009年で694ヘクタールの栽培があり、 シポンとして知られており、主にシタエルスカ地方のドライバ側に沿っている。ここでは、都会ワインに似たスタイルで、ドライワインとスイートワインの両方で、単一品種ワインとして製造されている。フルミントはクロアチアでも、シポンとして知られている。ここでは、2008年で422ヘクタールの栽培があり、ほとんどの場合、ドライスタイルのワインを作るために使用されている。 モスラビナ地方のザグレブ群では、クロアチアのワイン生産者も、フルミントを使った、スパークリングワイン生産の実験を行っているが、しばしば、シャルドネとピノブランとブレンドされている。フルミントは、都会ワインの主要な原材料として、広く知られているアメリカでは、カリフォルニア州、その間群のロシアンリバー渓谷エイバの、カリフォルニアアイン生産地域で、フルミントが数カ所バラバラに栽培されている。 フルミントは、ボーンドライから寄付によって傷んだ非常に甘いワインまで、様々なスタイルで製造することができる。ジュース中のフェノール化合物に由来する複雑な風味と、カ皮との短期の接触によって、自然に、高レベルの酸度を有するワインを生産する、可能性を秘めている。フルミントワインのうち、特に寄付デザートワインは、一世紀以上にわたって、 継続している好調なビンテージから作られるいくつかの優れた模範品で優れた熟成をする可能性が非常に高い。ワイン専門家であるオズクラークがほとんど不滅であると述べたこれらのワインは都会アススタイルのワインでありフルミントの収穫の上位10から15%で作られている。この可能性は熟成プロセス中に防腐剤として作用するワイン中のサンドと 高レベルの糖のバランスに由来する。フルミントのドライスタイルは、燻製、梨、ライム様の香りが特徴である。デザート様式のワインは、マジパン、ブラッドオレンジ、アプリコット、大麦糖の香りを作り出す。フルミントのこれらデザートスタイルの熟成は、タバコ、紅茶、シナモン、さらにはチョコレートのようなスモーキーで、スパイシーな香りがしばしば発達する。 クロアチア北部、メジムリエ軍の晩成、高品質ワイン、モスラバッツのビンエーネンにわたり、フルミントは以下に示す別名で呼ばれてきた。リュジェマイナー、アルトシストリブ、アーニーファーミント、ベレギファーミント、バイエリームースリバッツ、ビハーバース、ビハリボーロス、ブダイゴーア、シミジェラ、シエセフナー、チーラバラーガファーミント、ドムザミー、デミューン、 ドーンゲン、エイダル・バイサー・トケイヤー、エドラ・ワイサー・ファーミント、フェイヒーア・ファーミント、フォーミント、フォーモント、フォーミント・ビアンコ、ファーミント・デミニズ、ファーミント・フェイヒーア、ファーミント・ソゴス、ファーミント・ワルトソ、ゲルバー・モスター、ジェメイナー、グジャニー、ゴーアン、ゴーア・フェイヒーア、ゴリン、グロッサデ・カタナリー、ホルヤゴス・ファーミント、ジャーデンツ・ファーミント、クナイオール、 ケレジア・キザベル・ファーミント、キライ・ファーミント、クラコープ・テック、ラザ・ファートゥー・ファーミント、リー・ゲテイス・ファーミント、ラーティン・ベール・ガー、マドカス・ファーミント、マイノック、マリック、マルムジー、マルニック、マルバシア・ベルデ、マルボイジー・ベルト、モルザック、メイリバイス、モスキャバッツ・バイジェリー、ムースリ・バッツ、ムースリ・バッツ・バイジェリー、ムースリ・バッツ・ズチ、ムースリビナ、モスラー、モスラー・ゲルブ、モスラー・ゲルバー、 ムーズラートローブ、マスローバク、ムーズラベス、ニームズファーミント、ポムグロッサ、ポマグロッサ、ポシポン、パシップ、ポシップバイジェリー、パザプベリッキー、パシップベガンスキー、ポシプル、ポシポン、ポスプイゼル、ローンスファーミント、サルバー、サリファーミント、ソービンヨンバート、スキマガー、シュマイガー、シーストック、シーウェインリブ、シポ、シポン、シップンスキー、シッポリ、シパン、ソン、 ソンシッポ、ソムズソロ、ソラ、ソライ、ソライアーノシュ、ソライゴーニー、セックスソロ、セックスロ、シゲス SZLL、シーティ、トカ、トカトカイ、トカイグループに、トカイスキー、トカイスキー、ト,ートケヤー、トケイ、トケヤー、んがいしバイスレイブラー、バイスラウバー、ザフイテ、ザフナー、ゾアフナー、チラベカ、ありがとうございます。